すべてはちょっとで大丈夫、脳科学ストレッチの夏希です。今日は二の腕がキュッと細くなるエクササイズを実際やったら細くなるのか実験をしてみました。まず最初に二の腕の測定を行いました。同じ箇所を測るためにペンで印をつけてそこの周りを測りました。最初の測定は35センチです。1種目目のエクササイズ、こちらになります。こちらは体の後ろに肘を伸ばして大きくひねります。二の腕の筋肉は大きくひねることによっても伸縮が起こってしっかり刺激が入って引き締め効果が行われます。こちらを1分間できるだけ大きく動かしてください。エクササイズ2つ目で、こちらのエクササイズは耳の横に肘を固定していただいて曲げ伸ばしを繰り返します。そして二の腕の筋肉は曲げ伸ばしをすることでもしっかり刺激が入ってくれます。こちらを1分間繰り返していきます。それでは再度測定をしてみます。印をつけたところを同じところを測定してみました。でサイズの結果は 33.2 センチになりました。マイナス 1.8 センチ細くなったってことが言います。こちらのエクササイズそんなにハードではないので、できるだけ毎日繰り返していただいても大丈夫です。ぜひお試しください。それではチャンネル登録といいねをお願いいたします。脳科学ストレッチを体験されたい方はサロンのホームページをご覧ください。